皆さん、ジャスラックに支払われた著作物使用料がその後どうなっているかご存知ですか？作詞者、作曲者などの音楽を作った人に分配されているのです。その額なんと年間約1100億円です。ジャスラックは音楽を作る人から著作権を預かり、音楽を使う人から使用料を受け取っています。カラオケ、ライブ、音楽配信など受け取った使用料は業務運営のために必要な手数料を差し引き、音楽を作った人に届けています。作り手が受け取った使用料は未来の音楽作りに生かされているのです。いかがでしたか？詳しい内容はジャスラックのウェブサイトをご覧ください。